皆さん、岸壁の釣りをご存知ですか？壁に波が打ちつけ、しければしけるほど魚が釣れやすくなる川田長法ヘチ釣り。注意報も解除され、良いコンディションな海。スタッフ A、B が干潮時から満潮時にかけ交代制で調査しました。起動します。いいですよ。やってくださいよ。どうぞどうぞどうぞ。黒鯛黒鯛。すごい。やってやって。ねえ、この後やってよ。すごい。そう黒鯛いっぱい釣れんのよ、赤レンガ。黒鯛。黒鯛タイ。タイ。すごい。イエーイ。うわー、すごい。楽しい。すごい。さっきまで絶対釣り合いに走ってたんですけど。いっぱいいるいっぱいいるいっぱいいる。ありがとうございます。黒鯛です。ヤッホー、ヤッホこれでいくの？承知しました。でかいでかいでかい。大丈夫です。何個目？3個目っす。あ、レンガで2個っす。はい。どうも。はい。ー、ヤッホマジで両方？キーちゃんじゃん。おー、やばい、球落とした。きびれきびれ。シリバスはきびれですよ。なんで俺やつだ。まだいます。帰ろう。楽しかった。
とうございました。